香港チャンネル。質問が来ております、はい。ネットフリックスで今公開中のドラマ、はい、新聞記者、はい、これがですね、改ざん疑惑があるんじゃないかというようなことで、はい、今話題になってるんですが、はい、見られました本間さんは。あ、私は見てませんけども、両方映画も見てないし、ネットフリックスの方も見ておりません、でも話は聞いて、ほんで文春も読ませていただきました、はい、ね、そしてツイッターの方でも、なんか、ツイッターじゃあ、あのヤフーニュースで、はいはい、ツイッターは蓮舫さんは私ブロックされてる、ヤフーニュースで蓮舫さんが、絶賛してたね、はいはい、うん、すごい、ほんでから、Cさんも、共産党の Cさんとかも、はいはい、すごいいいと、ね、そうですね、これ蓮舫さんのツイートがですね、はい、新聞記者、話題の番組を見ました、はい、素晴らしい俳優陣の危機迫る演技はさすがです、うん、ドラマの本題は事実起こったことです、うん、国政調査権さえも否定、公文書さえも改ざん、うん、国会で取り上げると他にやることがあるだろうと激しい批判が SNS に集中との異常な空気、うん、終わっていませんというような、うん、いや、だからまず高井先生見たって言ってて、はいはいはい、高井先生その森友の改ざんの話も全部知ってんねんな、うん、あの土地の、はいはい、元々ゴミがあるのをゴミがないって言ってたからあかんっていう、うん、で、はい、その入札させたんでも随時入札させてもだから、うん、で後で負けてるからそう、うん、口を聞いたんちゃうかって、ね、その分下げたよね、そうそうそう、うん、それも全部、それはあの役人が悪いというところで、うん、財務省の近畿の財務省、はい、だから赤木さんという方ね、うん、この奥様、はい、遺書とか、うん、全部借りて返せへんって、でそのね、某新聞社の、ね、某新聞社の M 月さんが、うん、返してない連絡もでしょ、うん、で、この C さんとかも褒めてるし、蓮舫さんも良かったとか、小池さんとかもね、その、このドラマ見たら止まらん、涙が止まらんとかね、うん、すごいというところで、うん、ございますかね、脚本もすごすぎる、俳優さんもすごいっていうね、うん、で、その M 月さんの役が、米倉さんで、うん、で奥様のね、赤木さんの奥さんの役っていうのも、うん、もう赤木さんって言うてまうやん、そうですね、あれな、うん、フィクションやったんだ、はいはいはい、違うことにせなあかんし、うんうん、で中でそのね、犠牲になられた方が、はいはい、まさしくそういうことしてんねやろ、そういう、はい、そこに高井先生は怒ってたの、 あれは普通やらんぞと、 ああいうのって、ほんで遺族の方が見たら、うん、そんなのとんでもないと、うんうん、まずなフラッシュバックでね、そうなんかってなってまうやん、はいはい、ほんで、その奥様の役が寺島さんで、ほ、うん、小泉さんが受けるとこやってんけども、小泉さんは、そのね、赤木さんが承諾してんのやったらやりますけどって言って、はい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 、衣装合わせまでやり終えとってやろ、うん、そうですね、で承諾されてないから受けないってなったんでしょ、うんうん、皆さんね、そこまでね考えなあかんなとか思うのが、うん、これが何かって言って、ほんで最初からもうこれドラマ化するつもりで近寄っていってんのやろ。あ、まあそうですね、うん、ほんで最初ね、話持ってきた彼女がやで、はい、新聞記者がやで、うん、もうその赤木さんが連絡しても連絡取られへんみたいですね。おかしいやん、ほんなら新聞社から一切関わるなと、はい、いや関わるなって、お前とこのね、あなたとこのそうですね、あなたとこの事務所とか会議室とか、うん、でそっから撮ったロケして、ね、日比谷公園とかやねやろ、はいはい、そうです、ロケ地とかもね、うん、全部曲のそのこれってなんなん、こんなことがまかり通んの、うん、ねえ、うん、だから、ドキュメントとしてちゃんとやんのやったらええやん、うん、変に色気づいて、うん、ね、そのプロパガンダみたいなもんやん、はい、そういうことを利用して、でみんなが、あ、これが事実なんかと思うけども、はいはいはい、でこれがね、申し訳ない、地上波でやれへんやろ、うん、まあそう、その問題をね、問題を、はいはい、うん、こういうこともだんまりやん、うん、だから
あの、ほんまにこれを褒めてツイッターに上げた方々は黙ってたらあかんやな。そうですね、うん、でこれなんか最近ちょっと読んだ記事ではそのことを、うん、蓮舫さんとかにどっかの記者が詰めたらだんまりやったと。ああそう。はい。まあそうや、もうだんまりばっかりやな、うん、もう言いっぱなしやねんな。この改ざん問題についてどう思いますかって聞いたら、うん、だんまりやったと。結局はそのなんやろうね、追い詰めたっていうのもね、ある議員が、アポも取らんと言って、うん、恫喝してる写真みたいなのも上がってて、はいはいはい、うん、そういうところもあるし、結局はあなたたちがその何、安倍さんを、うん、こう沈めようとして、そういうふうにで結局何も関係ないみたいもんな、うん、安倍さんとかも、うん、だからそういう近畿財務局、うん、そしてあの人国会で呼ばれた、うん、あれが嘘ついたらあかんね、うん、はいはい、あれがほんまのことを言えへんかったからあないなって、うんうん、もともとはと、ね、その隣の土地、東と西なん、はいはい、なんか半分分かれてるんですね、うんうん、はい、一緒で値段なんぼで売ってるかや、うん、その前の売ってるとこ、はいはい、めちゃめちゃ安く売ってるやん、だ、うん、からそんなもんやねんて、ゴミ入ってねんから、うん、でゴミ入ってないって言ってたからおかしなって、うん、で、あとついつまわそうとして、うん、これはその財務局の お偉いさんが悪いんだね、はいはいはい、うん、だからそういうところをしっかりね、みんなが考えてみて、だから元 NHK の相沢さんとかがね、うん、一番親身になってやってはったのに、うん、その方を信じた奥様、はいはい、これ何回傷つけんねんと、本当にね、そうやろ、うん、だからそういうことで、詳しくは高橋陽一チャンネルを見ていただければほんでなんでこの裁判で、終わったかっていうのも先生おっしゃってましたけど、はいはい、まあ、そういうことやね、うん、だからフィクションなのか、うん、ドキュメントなのか、うん、ごっちゃ混ぜにしてるから、うん、これは本当に痛ましい、ある意味事件ですよね。そうですね、うんうん、だからなんでこういう風にっていう、うん、結局はいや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 、取材っていうかね、だから同じことやってたらしいで、そのあの幼稚園で、はい、なんか VTR あったやん、はいはいはい、あ、安倍さん、安倍総理、はいはいはい、頑張れとか言うてんのを、うん、はい、この記者の、子供が、うん、〇〇さん頑張って、夫の名前と旦那さんの名前と、はいはい、奥さんの名前大好きですって言うてんねんて、はい、ほんでそれを奥様が、うん、赤木さんの奥さんが違和感を覚えたって文春には書いてて、うん、で文春が最初に取り上げたこれ、うん、改ざん、そうですね、はい、で、ここまでだから、このなんで、新聞社はやらないかなっていう、そうですね、うん、ところでございますし、でそこには、ま、書いてあったもんな、あのその新聞社、はい、あのこの新聞記者っていう PR コーナーがあるし、ああそうですね、その特設社屋内にね、はい、ほんでなんかあの、長谷川さんが元東京新聞の方が、はいはいはい、YouTube でおっしゃってましたけども、はいはい、尺みたいな感じ、ね、その3つ書いてそれも映ってるらしいね、ネットフリックスの方、はいはい、じゃあそこをねしっかり、話題になった分ね、うん、皆さん最初はね、絶賛しといてね。そうそうそう。なんかこういう問題が出てきたら、だんまり決め込んで。うん、そうそう、そういうところが、なんか、もう、気持ち悪いなとかいうところで、で、政治家さんがね、これが真実だとか言うて、よく出てる、俳優陣の方は、はいはい、ね。でも、俺思うけども、こういうことやと思うんだけどね、その、ある意味そっち側の思想に使われてるやん。そうですね。うん。だから平和ボケはあかんでって。うん、ね、どういうものかって本を読み込んで、で、これが作詞、そのモデルになってる人が了解してんねやったら、うん、そこはね、小泉さんは立派やなと思いますよね。うん。ほんで、そういうふうに出た肩を腐すんではないねんけども、うん、やはり、
何か違うよな、東京五輪を反対してた方々とかと、うん、何かどこか、うん、なるほどな、その似てる、うん、そうやね、まあ、そんな感じでございますかね。うん、けど主役がね、はい、米倉涼子さん、うん、ね、まあね、すごい役者さんですけど、いや、ええねんけど、その、うん、いや、そのモデルな、はい、モデルのね、うん、T 新聞の方のもう綺麗とは思うねんけどねでもやってることはこの逃げたらあかんわ、うん、この方な、うん、そんななんで、そういうふうに、そうなんですよね、もう普通にね、なんかあと借りたもんはやっぱ返さなあかん、返さなあかんし、そうそう、そんで会社、ま、会社が一切って、うんうん、はい、いや、そこに反骨精神みたいなんで、はいはい、いや、私は、ほんと、信念に基づいて、うん、っていうところやから、ね、これは、本当に、ある意味、これをまた、ね、映画にする人出てきたら、ね。この、このね、改ざん問題を、そうさらに映画に。世の中ってこんなんですよ、っていう。うん、ところではないかなとか思う次第でございます。はい、皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。そしていいねを押していただければまた私も励みになりますのでよろしくお願いします。香港からのお知らせでした。